嘘だろ。ゲジキョウ劇団鳥のすめ。どうもー、鳥のすめ団ソトです。今回はスターウォーズバトルフロント1の方遊んでいきたいと思います。マッチングするのかな、そもそもマッチングしないだろうと思って、検索をかけてみたんですよね。そしたら案の定、自動とかアジアでは、まあ、マッチングしませんでした。あー、まあダメだよな、そうだよな、世界的にどうせそうだろうな、とりあえずアメリカにサーバー合わせてみようみたいな、東側だったかな。でスプレマシーとかだったらまだ人口いるかなと思ってやってみたんですよ。マッチングしました。やばくない？2020年ですよ今。2020年の1月14日午前中に今収録しております。10時半近くですね。マッチングしました。やっていきましょう。いやマジか。まあ途中参戦なんですけども、そんなことはどうでもいい。スタート。うわ懐かしい。マジか。うわいるわ。うわ懐かしい。そうだ、縦回転はできないんだよな。あ、そうそうそう、ローリングも横だったらいけんだよな。あ、オッケーオッケーオッケー。うわ懐かしい。やっていこうやっていこう。しかもこの今ではできないエンドアのステージ、イオークハントではねできんのにね、なんかできてもいいのにね。あ、倒した、ナイス。うわボムショットとかももう懐かしいな。バッタボムでこうやって回復してな。ちょっと待って、ルークいなくか、近くになんかいるよね多分ね。ああやられた。ルーク以前に格闘でやられてるわ。でそうだ、最近ねツイッターでちらっと見かけたんですけども、ナインナンがエピソード9において実は死亡してたということが判明しました。公式に発表されてるようなので、まあ信じたくはないかもしれないけども、ナインナン死んじゃってるっぽいんですよね。でもしなんかヒーローとか使える機会あったらナインナンとか使いたいけども、なんかやっぱあれだね、こう今スターウォーズイヤーだから人口増えてんだな。バトルフロント2も相当増えてる印象あるんですけども、痛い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 。うわうわ分かりづれえな。やっぱこうやって回復、コントロールポイントを制圧する。チュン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 じゃないのよ。よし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 。危ない危ない。久しぶりすぎてなんかもうただのおじいちゃんのリハビリ動画みたいな感じになってるんだが、いるいるいる。うわなんかやっぱバトルフロント2より気づきづらいな。むずで、このジャンプバックよ、楽しくてしょうがないわ。最高だわ。よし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 、一人倒した。うわ D21 とか懐かしいの使ってんじゃん。ちょっとブラスター変えようかな。あと俺これ好きだった、 CA87 ショックブラスター。今ではもうバトルフロント2ではねおもちゃですけども、ショットガンみたいなやつなんですよね。ちょっとこれ使ってみよう。これなんでフォーカスファイヤーだっけ、なんかつけるとさすっごい遠くまで飛んでくんだよな。昔動画にしたけどもあれ楽しいんだよな。あ、パルパティーンいるじゃない。あ、どうもお久しぶりです。なんでここ何してんの、ここで。秘密の会議、やっぱエグゼゴールに向けて秘密の会議してるんかな。あーいるな、なんかもうそこら中に敵いる感じだなこれな。敵がロック中とか一瞬出てたし危ねえなこれな。あ、誘導ミサイルじゃないそれ。昔最強だったやつ。うわもう歴史すら感じる。やば、誘導ミサイルっていう言葉をいつぶりに発したか。楽しいな。おい、バトルフロント1も楽しいぞ。そこにいるの倒した？倒したね。ナイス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 。確保せよー！確保せよー！確保せよー！いや、そこ、いやー、当たんない。そこ、そこ、そこ、よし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 。めっちゃ外したけど。いやー来たー、これショックブラスター楽しいな。こっちに近寄って木の陰からドンドン、よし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 。楽しいかよおい、ただ俺が今日楽しむ動画です。ふんよしよしよし、もう一人、ふん当たってねえのあれ。ナイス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 アシスト。あっちにもいるぞ。うわあそこすごいな。待って、一回ボムショット使ってジャンプ、インプローダーナイス。いるじゃない、いるじゃない、よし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 。うわわわ。ここ大忙しだな、ガス撒いてるし。わいいなこれ、ドンパチしてる。あ、お互いに半々ぐらいなんだね、陣地処理やばい。よしよしよし、回復、味方も回復してる。いやー、あーくそ、
当ててはいるんだけどな、ワンパン取れてねえな。いやすごくない？この人数だよ、この人数マックスで戦ってんだもんな。普通にすごいことだよな。いや多分バトルフロント2もマッチングあんましませんよねとか言われてるけど、全然するし、なんならこのバトルフロント1すらしてるわけだから、うん、しないって言ってる人はね、サーバーの設定をぜひ変えてほしい。サーバーの設定の変え方に関しては過去にね動画とかでもご紹介してるし、たびたびね、動画の中でもお話ししてるんですけど、バトルフロント2だったらドイツサーバーが、マッチングしやすいと。で今バトルフロント1はアメリカの東側かな今マッチングできてるんで、ぜひやってほしいな。いやバトルフロント2もやっぱ武器追加してほしいな。武器だよ武器、やっぱもう一度新鮮味を取り戻すためには武器だと思うんだよな俺は。追加しねえんだろうな多分な。でもまあ2月3月もねアップデート繰り返される予定なので、バトルフロント2に関してはもしかしたらなんか強化兵とかじゃなくてね、武器とかもあるかもしれない。そんな未来があってほしい。あ痛い。あロイヤルガードになれるじゃん。あ慣れた。あパルパティーンのこれを使う、あこれを使うのに、いやでもわし取れんのよそれ。ささかのためらいもないであるパワーいややっぱねここでね今アイテム補充して、あれなんだろうね、エグゼゴルの戦いに向けて準備してんだわきっとパルパティーンも。痛い。ちょっと待って、一瞬にして溶けるぞ。あ溶けた。あとアイテムだとオービタルストライク強かったよな。あ勝った。えこれもう一戦ぐらいできないかな。うわこのブラスターも懐かしい。これでいこう、 DT12 でいこう。よし開始。前回俺このスターウォーズバトルフロント1実況したのいつだろうって思ったら、2019年の2月の1日に、ローグワンの後かな、金曜ロードショーでローグワンがやってたんだけども、その後に、惑星スカリフに行こうよっていう企画をバトルフロント実況者のゼロバリキさんと一緒にやったのが最後でした。なのでまあ1年近くやってなかったわけだよな。さあやっていこう。このステージあれだよな、昔 A ウィングとかがやばかったよな、航空機がめちゃめちゃ爆撃して、あタイファイターとか出撃してるわ。懐かしい。もう全てにおいて懐かしいわ。この辺敵いるんじゃない？おー金星さんのバックなんか、はい、痛い。ナイスキル。大丈夫か、回復するぞ。よし。おっとっと攻めてきてる。まずはこいつをしっかりさばいて、よしで2人いたな今な。タレットやめてください。よし OK で、タレットも食らわないように資格取っていきつつ、そこ、いやダメか、ジャンプパック待ちたいんだよな。そこ登ってからの、よし1人ターン。まだいるだろう、いる。当たってないぞ。あ飛んでっちゃうか。ちょっと待って、バクターボムで回復、上を取ってきてるな。いやーくそー倒したい。あ E4 だ、懐かしい。あー少なくとも3、4人は絶対いるって感じだよなイメージ。よしまずこいつ倒すぞ。よし倒した。でボムショット使って火力上げて1人ダウン。そっちがいるね、やばい、 M が迷子。よしでも倒していく。その辺りにスカイウォーカー、1回下入って、何をはせよくそおパルパティ行ってくれ行ってくれ、パートナースタート。いやそれ厳しくないか。いや逃げた場所にもいる。いやいやいやきつい、やばいね、湧きすぎじゃないそこ。よしナイスアシスト、こっち側だな。よしでボム、バクターボム使って回復しつつ、距離さばけるとでかいぞ。よしでそっち側から、わ湧いてこないか、中入れるか。一回中入って、よし確保後つかんだりいやでも5人いたらちょっとまだワンチャンあるぞ。パートナー危機的状況、ちょっと一回下がってもらえるとありがたし。あよしナイス。敵来るとしたらこっち方面から来るけど、いや来てるな。よし1人だ。でそこ、サーマルデートネーターか。よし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 
あーあの辺やばいやばいやばい暗い。よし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 楽しすぎるな今のは。やばい暗い。やばくた。よし回復した。やばい一回こっち側逃げたい。危ない。いるんだよな味方やってくんねえかなあれ。そっちもいる。いやーやばいやばい助けて。2人いるなこれ。よし1人ダウン。左側にもいる。ナイス倒してる。オッケーオッケーオッケー。アイテム取りつつバクタで回復。オービタルストライク。この辺来るんじゃないの。ストライク当たんねえかな。いやもう若干勘は鈍ってるけど当たってる当たってる当たってる。勘は鈍ってるけども2キルしてるぞ今ので。ナイス。うわこれ交代させられてるのか。戻れ戻れ。これでも逆に言うと裏側からだからワンチャン確保できる。味方も一人いるし。いいぞいいぞ取り返すぞ。防衛がまだ分厚いか。ナイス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 。よっしゃあこれならあ戻ってきたやつがいるな。ちょっと行くぞ。ナイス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 。よし入ってこ入ってこ入ってこ。とりあえず5人確保に入ってるから OKOK コントロールポイント取った。でこれでもう一回同じように前進せよだから。あ待ってヒーロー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 。よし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 やったやったやった。これリストラされたやつ使おうぜ。グリードかデンガーかクレニック長官。デンガーかな。ドラママンダロリアンとかでデンガー出てこねえかなって思ってんだけどどうなんだろうね。うわ懐かしい。笑いが出るほど楽な仕事だぜ笑いが出るな確かにな。リストラされてんだもんな。笑い出るわなそれな。こいつ何ができんだっけ。あ、なるほど。あれ待ちながら前進するやつか。待って待って。すげえダメージ食らってる。もっとこっちに。よしよしよし。危ない危ない危ない。あと振り回すやつとフルバーストみたいな三角長押しはあれか。めっちゃ火力出るよみたいなやつか。痛い痛い痛い。で回復できねえんだもんなヒーローが。なそれがネックだよな。とりあえずもう一回確保か。そうだな確保だな。ちょっと敵はお掃除できているじゃいるのかな。ナイスナイス。遠慮するんじゃねえ俺様が殿下だちょっと某あの人のモノマネになっちゃってたな。死にそう死にそう。もう逃げられない。俺もう逃げられねえぜ。当たってる当たってる。うわ上取られてるぞ。痛いだろ痛いだろ。デンガー様にかかればこんなもんだ。ちょっと防衛していこうか。もうあんまり体力もないからこの辺でしっかり防衛固めつつ味方が次行ってくれることを願うばかり。あっ何何何。あ、嘘ーやられたー。棒ライフル棒ライフルの音だったのか。うわデンガー様割とすぐやられちまったぜ。いけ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 。タレット強えなやっぱ。あ ATST あるじゃんあれ。わーでも取りに行けないか。欲しいかな ATST もなー。使えたら楽しいんだけど。よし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 。やばい。やられた。やばいやばい。敵4人入ってるってよ。ちょっと待って ATST 行くぞ。まずいまずい。あ音楽がテレレテレレテレレレになっちゃったらもうダメなのよ。あー嘘嘘嘘。取られた。うわ敗北じゃない。あっという間だ。あーお何気にちょっと待って。ブランクを感じさせない順位じゃないこれ意外と。ということで今回は、急遽スターウォーズバトルフロント1がまさかのマッチングしたので久しぶりに遊んできました。もしねバトルフロント1持ってる方いらっしゃいましたら、久しぶりにやってみるのもいいんじゃないでしょうか。チャンネル登録まだしてない方はこの機会にチャンネル登録して鳥の爪団に入団してみてくださいね。グッドボタンもお忘れなく。ということで今回はこの辺でまた別の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。